はい、どうも、M コレクションです。今日はですね、 GoTo トラベルを使ってマリオットに泊まってみたという動画をお届けしたいと思います。今回予約したのがこちらのプランです。通常ですと2万5000円ぐらいのお部屋を6000円ぐらいで借りることができました。で、彼が特別な割引を持っていたので結局1人5000円ぐらいで泊まることができています。チェックイン15時、チェックアウト17時のたっぷり27時間滞在です。あんなが入っちゃった。あ、ふかふかだ、ふかふかなベッドだよ、ここすごい。ついてる。こっちにシャワーがある。あるね。1000円でこれがついて、しかもアフタヌーンティーブランチをルームサービスでお願いします。何写しいいのそれ、嫌でしょ。レストランお食事券、これなんだろう。ディナーは結局レストランで食べるみたいなこと。ちょっと調べてみますね。はい、ウェルカムティーサービスセットをルームサービス料をお届けいたします。こんなについてる、こんなについて1人5000円です。セレクトディナースカイプランって本当に男の人2人でも行けるのか、ね、何も触れられず。うわぁ、何やこの麻の袋。プレゼントされる。何ですか？ジュリークエの特別アメニティプレゼント。アメニティ。今まで体験したことのない私服のお泊り女子会のマリオット。これガラスだ。これ見たことあるな。桜草。何桜草って書いてあった。
また袋ついてる。袋ついてる。それに入れて持ち運んでって。プレゼントするやつじゃない。ジップロックとチョコレート。同じ味かな。同じ味。分かった。うん。本当だ。すごいしっかりした箱に入ってるね。これは女子会テンション上がります。上がると思います。はい、続いてルームサービスのディナーです。ルームサービスのメニューがあって、そこからいろいろ選べるんですけども、サーロインステーキとあとひつまぶしを頼みました。どちらもめちゃくちゃ美味しくって、これだけで5000円超えてるって思いましたね。夜も更けまして、こちら26階なので夜景、外の景色がとても綺麗です。そしてもうとにかく27時間滞在ということで、もうゆっくりできる、ふわーって感じですね。おはようございます。この日はのんびり起きまして、外見るとすごい快晴で景色が綺麗でしたね。そして新幹線の新型車両 N700S が下の方に止まっていました。綺麗ですね。はい、で女子会プランのアフタヌーンティーを運んでもらって、11時ぐらいから、まあ、朝食と昼食の間みたいな感じでブランチ代わりとして食べました。前菜みたいのとスコーンとケーキが乗ってましてですね、もうお腹いっぱいでしたね。なんとも優雅なキング&クイーンになった気分で過ごすことができました。イギリスだね。イギリス式のアフタヌーンティーだね。出た、すごい美味しい、すごく美味しいだ。スイート。あ、すごい。中の、中に置いてる。その中もできた。本当？切る。これ？切りました。あ、困ってます。おう、どうやって食べるの、これ。これ何、ジュレ、ジュレ、何なんだろう。一人一個、まず一個でやってみよう。いただきます。5つぐらい入ってる、これハールグレープ、グレープフルーツ、ね、なんかお野菜ってさっきおっしゃってましたけどね。そんな感じ。うん、うん、おー、すっぱい。今回滞在の間に行ってたのが指輪探しです。あと前日には両親にも会いに行ってきました。そして私が勝手に盛り込んだ女子会プランの特典、黄昏です。食べてよ。やだな、カットすんだからちゃんと。あっち。もうちょっとあれだね。
公園か。あ、青木スーパー見えるもしかして。どこ、公園の。ああ、ほんとだ、奥。ピアゴ、見えない。ピアゴだ、ピアゴがあそこで、病院があそこで、中村公園があそこか。じゃあもっと奥だね。もっとピアゴを左に行って奥に行くとさ、同じように赤いのにさ、ある、ある白いく書いてある。あれ青木スーパーじゃないかな、違うかな。あれ青木スーパーだと思うよ、このマーク。じゃあ、あの、ゲームしてみて。